所の知らしみたいじゃない夜は果てがけないつめらんの頃の砂漠の前と平均をあなたしよう女神の話に行く頃とかクリスマスバンドとかなんかいろいろあったんですけど、今回なんでこうアダルティズムになったのかちょっと聞きたいなと思って。アダルティズムの意味、ええ年やね。絶対そうと思った。絶対そうと思った。なんかアダルティズムの意味調べてくれてんな。ハッシーがアダルティズムの意味を調べてくれたら、なんだっけ、子供は大人の支配下にいるみたいな考えみたいな考えみたいなで、ようわからんってなって中二病的なやつ中二病患者ただ年やからっていうやつ年なんか関係ない、楽しんだもん勝ちやからね。そうね、いやー、おう、靴着ささないな皆さんもそうですよ、いつか年を取るんですから。はい、楽しんだもん勝ちですどこの先生やはい、というわけでね、うん、次の曲いきましょうか。はい、はい、では
僕のことを嘲笑ってた。それは簡単で してくれって言ったら、いや11月はもう無理やわーって、年やし無理やわーって言われて、そっちか言われて、けどたまたまここ聞いてもらったら空いてるって、なら何かやりますとか
出てや出るわ。一回ぐらいで。一回毎日。まあこんな感じでいつも緩い感じ。緩い感じで。でですね、ボーカルが二人おりまして、まずみーです。みーちゃんです。で、はい、私がなちと言います。よろしくお願いします。お願いします。という5人でね、はい、ゆるゆるとゆるゆるやっております。やっておりますということで、次いきますか。はい、はい、じゃあ盛り上がっていきましょうかね、うん、はい盛り上がっていきましょうかね。はい、じゃあ次の曲聴いてください。Oh,
ノリが良くて非常に助かります。ありがとうございます。スタッフの方めっちゃ盛り上がってあのね、困難してくれてはりましたよ。私もやりたかったんですけどさすがにちょっとねステージでこれやってたらみんなこうなったら困るかなと思って。優しいね、優しいわ。みんな狙っていこうね。ソフィーさんもね、はい、そんなこんな、ええやん、アダルティズムやからな。アダルティズムも疲れたわ体力がすごい、うん、私らえもうこれ次最後。そうですね、次で最後になりますね。オーマイガー、ありがとうございます。本当にうわー嬉しい。止めなかったやな。止めなかった。ついていけてなかった。止める手がなんかキリンじゃなかった。え？なんかキリンじゃなかった。嘘。こうふわっとした。ちょっとあれな。もうちょっと聞きたいなっていう感じでた。あのリズムやからしゃあないわ。しゃあな。まあそんな感じでですね。はい、歌ってきましたけれども、次が最後の曲になります。名古屋いいですね。こちら。名古屋か、スルッと流しとこうかな。まあ、そんな感じで、まだまだね、はい、素敵な出演者さんいっぱいいらっしゃいますので、はい、最後まで、はい、楽しんでいただければと思います。はい、では最後の曲ですね。
まで。